奥から賞味期限切れが出てくる。とりあえず買った調味料1回しか使ってない。冷凍庫がパンパンだけど何が入ってるか把握してない。同じ食材がダブって入ってるのはデフォ。気づいたら野菜がしなしなになってる。安いからでまとめ買いして結局捨ててる。中身がぎっしりで冷気の通りが悪く電気代も無駄。疲れた日は外食が習慣で自炊が続かない。ラップした残り物がそのままミイラか。冷蔵庫開けても食べるものないなあが口癖。何がどこにあるかわからず買い物でまた無駄遣い。でもね、冷蔵庫ってお金の使い方がそのまま出る場所。整理するだけで節約も暮らしも変わり始めるよ。